は根っこみたいに太い方が素敵な。そんなのやだ。でもそろそろ日が暮れるみたい。どうします？暗くなってから進むのは危険ですよ。匂います。真水の匂いや。みんな疲れて腹も減ってきたし、今夜はそこでキャンプにするか。大きな湖。ここならキャンプに最適ね。ねえ、キャンプってつまり野宿なの？まあそうなるな。ねえ、あそこに路面電車があるよ。本当だ。なぜこんなところに電車の車両が。なんだ。きっと誰かが乗ってるんだ。僕ら以外にも人がいたんだよ。行ってみようぜ。シェファイヤー。
ファイヤー。いやー、ショット。ファイヤー。いやー、ショット。レディーフレーム。やったファイヤー。いやー、ショット。レディーフレーム。じゃあ、いくよ。頼む。いやー、ショット。ファイヤー。レディーフレーム。やった
頼む。ファイヤー。
ァイヤどうだ。行くぞ。ありがとう。レディーフレイム。やったプチファイヤレイモンメガフレイポイズンアイビープチファイヤムメガフレイム痛いのよ。入ったわよ。ポイズンアイビー。レディーフレイム。プチファイヤ痛いのよ。やった
太一、早く魚を焼いてよ。今焼いてるからせかすなよ。あ、おヤマト、なんで魚を魚は遠火で焼くもんだ。はあ。眠いの？お腹もいっぱいになったし、交代で見張りをした方が良くな。そうだな。順番を決めよ女の子はやらなくてもいいだろう。あとタケルもな。僕平気だよ。いいからお前はゆっくり休め。おいガブモン、毛布代わりにその毛皮貸してくれよ。ガブモンの毛皮の下ってどうなってんのか気になってたんだよ。それだけは。よせ、嫌がってんだろ。それに今は見張りの話をしてるんだ。ただの冗談だよ。怒ることないだろう。やめて、二人とも。じゃあ最初の見張り番は俺がやる。じゃあ次は俺だ。お兄ちゃん。ヤマトのハーモニカ、いい音色だな。あんなちょっとしたことで頭に血が上るなんて。どうしたの？太一の様子でも見に行くか。さ、気になってたんだけど、タケルとお前って兄弟だよ。親が離婚したから別々に暮らしてるんだ。俺は親父と一緒に、タケルは母さんと住んでるんだ。それで二人の名字が違ってたんだな。あトイレに行きたくなってきちゃった。お兄ちゃん、どこに行ったんだろう。なんだろうこれ。地震か？見てください、モンスターです。なんだあれは。シードラモンだ。タケル！お兄ちゃん、ガブモン、お兄ちゃんを助けて。無理です。俺にそんな力。こっちだ！来い！ヤマト！ダメだ。俺怖い。ガブモン。お前、ヤマトのハーモニカが弾けないなんて。考え
しい音色が聞けないなんて。ガルルゴン、ガブモンが進化した。すごいよガブモン、頑張れ。2体目の進化。アグモン以外に進化できるんだ。フォックスファイヤー。レイオンメガフレーム。フォックスファイヤー。どうだ。なんとか無事だったみたい。ガブモン、進化できるなら始め。無茶言わないでよ。初めてだったのに。ガブモン、助けてくれてありがとう。それにお兄ちゃんも本当にありがとう。テレアなんだから。それはお前だろ。